エアコン28設定、実は効率が悪い。28設定外庫は5回。むしろ部屋の状況によっては非効率なことも。湿度や日当たりを無視して設定すると余計に電力を使う場合があるからです。同じ28でも湿度 60% なら暑く感じる。除湿モードの方が快適&省エネになることも。設定温度より体感温度が大事。あなたの最適設定知ってますか？よければチャンネル登録だか評価よろしくお願いします。